ローレンツ多様体 N 次元微分多様体 M とその上の非対化の2回の対称共変テンソルバ G で負の固有値の数が1、正の固有値の数が N-1 であるものとの組 M、G をローレンツ多様体と言います。相対論において時空はローレンツ多様体としてモデルされ、重力はローレンツ多様体の曲がりとして表現されます。ローレンツ多様体の接ベクトル X は X の2乗が負の時、タイムライク、0の時、ライトライク、またはヌル、正の時、スペースライク、0以下の時、コウザルであると言います。ローレンツ多様体の各接空間のタイムライクベクトルの集合は2つの連結成分を持ちます。2つのうち1つを指定することを時間的向きを定めるといい、指定された方を未来向き、もう一方を過去向きと呼びます。